旧瀬高町役場瀬高町は、かつて福岡県の南部、大和郡にあった町。福岡市より南に約 50km、博多駅からは、鹿児島本線特急にて40分ほどの距離である。2007年1月29日に、同郡の山川町及び、三池郡高田町との合併により消滅し、みやま市となった。なお、旧町役場が、そのままみやま市の市役所本町となっている。3町は、当初、2005年3月22日を合併期日とし、新市名をみやま市として、2004年6月27日に合併協定書に調印したが、高田町議会が合併関連議案を2度にわたって否決し、合併協議会は同年9月30日に一旦解散した。しかしその後、住民のリコールを受けて行われた高田町議会議員選挙で合併推進派が反対派を上回ったことから2005年10月1日に再び合併協議会が設置された。そして2006年3月11日に合併協定書に調印し、各町議会と福岡県議会の議決を経て、同年7月13日に総務大臣が官報に告示した。福岡市の南約 55km、福岡県の南部に位置する。筑後市、柳川市との境を矢部川が流れ、町域の多くは筑紫平野に含まれる平地であるが、町の東部を南北に貫く九州自動車道の東側の地域は山地となっている。町東部の目山周辺に数多くの遺跡や古墳群がある。中世は蒲町氏の領地で、山下城による蒲町主分家の蒲町親広の所領。現在も瀬高に伝わる高和蒲江は、柳川城主の蒲町陳佐座並や、いとこの山下城主の蒲町陳雲が、高和蒲江の舞手を京都から呼び、家臣に習わせたため残ったとされる。江戸時代は、柳川藩領であり、年貢を貯蔵する蔵が置かれた。また、瀬高御茶屋も建設された。ナス、セルリ、漬物、清酒。生地車、イチゴ、マーガリン、植木鉢、かまち焼きナス、米、セルリ、小麦、みかん生地車、やめてすきわし、やめや高和蒲江発祥の地である、福井県、朝日町と継承の地である瀬高町は、姉妹都市提携を結んでおり、小学生同士の交流などが行われている。小学校、中学校高等学校大学鉄道における、瀬高の玄関口、瀬高駅高速道路一般国道主要地方道。ありがとうございます。